さあコース内、小原誠選手ですね。黒谷ボディ T2 ジュニアコース内に入っていきました。ゼッケン106番。ストレート。さあ道下もですね、まずからこれはまずはいいんじゃないですか。1分24秒767、1分24秒767、最後の区間は3秒919、3秒919でまとめてきました。道下長井戸。さあ桑名誠コース内、まもなくゼッケン107番の立花隆弘選手ですね。ライブデビューがコース内に入っていきます。1.5クラスは全7台によって行われている。さあ上位3台、そして道下隆弘選手もですね、現在は56ポイント、ちょっと遅れてはいるんですが、さあ前を行く東紀明選手とのポイント差は15ポイントあります。15ポイントある。おそらくシリーズチャンピオン藤本、山本、このですね一騎打ちになってくるでしょう。さあどうしても今日山本ですね、18ポイント増やしたいところ、18ポイント増やしたいところです。さあ桑名誠1分25秒481、上がり3秒746いきました。1分29秒224、1分